はい、皆さんこんにちは。坂木敦でございます。11時半をちょいっと回りましたね。7月はですね、14日ですね、はい。7月は14日でございまして、もう月の半分ですね。はい、日曜日でございまして、静かで、ちょっとね、暑い、ちょっと蒸し暑いかなという感じ、雨降るみたいですね。はい。さて、行きましょうか。大紀元でございまして、ですね、これは企業トップ、中国トップ企業は次々とリストラに着手というですね、タイトルの記事でして、中国のでっかい企業がですね、どんどん人を減らしているという話なんですけど、ちょっと読んでいきますね。中国経済が継続して低迷する中、失業率が高まっている主要な産業を支える大企業では、大規模な人員削減と給与の削減が進められていると。約2億人が非正規雇用での就労を余儀なくされ、国民の生活は厳しいものとなっているのであると。サウスチャイナモーニングポストの最新の分析によると、中国の主要企業23社のうち、昨年は14社が人員を削減し、残り9社は給与を減額したと。あかんや、みんな。これらの企業は不動産、IT、自動車、金融の4つのセクターで、中国全土で市場価値がトップ5に入る企業や三大電気自動車メーカーを含んでいる。まさか BYD は人員削減なんかしないでしょ。あ、でもこれから分かりませんね。ちょっと今、なんて言いますか、アゲンストの風がきつくなりすぎてるんで、BYD もですね、作っただけのですね、車が売れてませんもんね。もしかしたら人員削減を始めるかも分かりません。特に不動産業界では、5社が昨年従業員数を減らしていると。堀地さん、では、16.3% の人員削減、1万1000人、ですね。緑地空港では従業員を 14.5% 削減し、6万人。何人雇ってんねん。14.5% が6万人って、そのですね、6倍ちょっとですから、36万人、40万人ぐらい雇ってんの。そんな、40万人も雇ってる日本の不動産会社ないよ。一番でかいあの三井不動産クラスでも、どうでしょう、1万人ぐらいしかいないんちゃうかな。すごいよ、やっぱりもうな、ね、桁が違いますよね。三井不動産ってグループ全部合わせたって2万人ぐらいしかいないんちゃうの。よく知りませんけど。IT 業界ではアリババとテンセントが人員を削減し、年初にはバイトダンス、京都クイックパンド、ディディですね。ビリビリウェイボーも人員削減に動いたと。ですね、これはですね、飛ばしますとですね、このタイタニック号のですね、沈没に例えればですね、もう上部甲板あたりまで水来てるでと。あとはこの、なんて言いますか、上の方だけ残ってるっていう、そういうふうにですね、言うている人がいますね。中国の経済状況を沈没しつつあるタイタニック号に称えるならですね、すでに船体の上部にまで海水が侵入している。あかんやん、それ。当局、国家統計局が発表した情報によれば、過去3年間でフリーランス労働者の数は2億人に達し、2億人ですよ、2億人。日本の人口は1億2000万。全労働人口の 23%、 つまり4人に1人がフリーランスということですね。でも日本でもそれくらいいるんではないですかね。フリーランスそんないないかな。田舎に行ったらいないのかな。例えば私はですね、ほぼ一週間に何件もですね、電話がかかってきてですね、最近なんか多くなったんですよ。週刊誌系のメディアでですね、コメントと、コメントをですね、くださいっていう電話がかかってくるんですけども、話しているとですね、というか僕に電話をしてくる記者さんって、もうほぼ 100% がですね、契約かフリーランスかどっちかですね。契約というのはそのメディアと契約してですね、そこのまあ言ってみれば契約社員みたいな形で動いてる人。
で、あとはフリーランスで別にどこの仕事でもやんで、みたいな人ですね。だから、この、僕はなんたらのフリーランスでって、どこどこのメディアのって、こういう企画やってるんですけど、ご協力いただけますかとかで、この間、ああ、で、いいですよ、どうぞどうぞって、何でも作ってくださいってやってますけどね。まあ、僕のね、接してる、そのメディア業界というのはですね、とりわけフリーランスの方が多い業界ですね。まあでもメーカー系とかはね、あんまりその、なんて言いますか、フリーランスという立場、どっちかというと珍しいんでしょうけどね。僕が前にいた広告系はですね、フリーランスだらけですよ。私も小さな会社を経営してましたけど、フリーランスみたいなもんですよね、はっきり言ってね。会社は、法人で人は雇ってますけど、みたいな。な5人や6人の会社なんてフリーランスみたいなもんでしょ、変な話。仲間とやってます、みたいな感じ。給料制で払ってます、みたいな感じ。はい、ということでですね、中国ではですね、大企業まで、ですね、大幅な人員削減に乗り出して、給料も下げていると。これね、中国全体でですね、こう所得が減ってるというふうに考えていいと思うんですね。で、これ日本も実は経験したことでしてですね、1990年代のですね、中後半ですか、もう不況の嵐。でですね、ドヨーンと曇っていたんですね。で、そこにですね、倒産、企業倒産というか金融系の倒産がガンガンと入ってきましてですね、失業率が 5.何%までいったんちゅうことかな。で、そうなるとですね、まあ就職できないですね、新卒も取らないからですね、そのやがてですね、00年に迫ってくるとですね、98年頃からですかね、97年頃からかな、就職氷河期というやつですね。これはひどかったですよ。新卒の人がですね、就職できないんですよ。だから、その卒業の年のですね、年明けて1月頃になってもですね、内定率が7割とかね、それもその7割の中身がかなりやばいという状況でした。僕今一緒に仕事をして、一緒にというか、まあ僕に対する現行の依頼者はですね、その頃のですね、卒業生でいらっしゃって、まあいい大学ですよ、私立のトップクラスの大学なんですけども、就職がなかったんで、そのままアメリカ行きました。アメリカの大学行って、で、その次中国のなんか学校行って、で、だから英語と、中国語はですね、取材ができる程度に話せるんです。だから海外取材得意とかって今やってますけどね。ちょうど00年にですね、卒業する人はですね、私の18歳年下ですから、今ですね、44歳ですかね。00年でしょ ?00 年、ちゃうわ。00年卒業はですね、14歳年下か。僕は85年の卒業、15歳年下か。ですね。15歳年下なんで、47ですか。あたりがですね、就職氷河期。その前後、前後6、7年ですかね、が就職氷河期でしたね。今の中国もですね、その頃の状態に近いかなという感じですね。はい、ということでですね、この大紀元の中国トップ企業は次々リストラ着手というページのアドレスを一応貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。